リベスライダーよしです。昨日のパテ盛りから一夜経ちました。結果ですけども、ご覧のようになんとか公開いたしました。なんとかポリパテ生きてましたね。私の配合ミスなんかな、硬化剤が少し少なかったのかな。はい、しっかり硬化できてますね。なんでちょっと今日研ぎしていきたいと思います。早速サフェーサー拭きました。もう錆止めもあるんでね。はい。で、サフェを拭くとしっかりとこういう悪いところが見えてくるね。こういった境界線でこぼこしてるところもあるね。ラインもまだでうまいこと出てない。こういったところちょっと削っていきたいと思います。あとアバタがあるね。やっぱりこういったところも若干薄付けパテ埋めていきたいと思います。
ですね、このタイヤ。最後の動画です。はい、タイヤ交換無事終わりました。うまく取れてたかわからない。必死でやってましたんでね。はい、パターンの方もかっこいいね。ヤブロむっちゃ柔らかい。タイヤ形状もね尖ってるねこんなとこ絶対使えないよね。はい、で外装の方、タンクの方もアバターを薄付けパテでもう一度ねちょっと埋めていってます。明日溶けるかな。外装の方もねもう最終段階になってます。下地のねこういった処理をしとかんと仕上げに影響してくるからね。マイタイヤもこんな感じ。はい、年内には仕上げたい。で車検を取って乗りたい。ガンマの400ね今年車検なんですよね。どっちを通そうか今悩んでます。今軍配的にはこっち乗りたいからこっちかな。RG を2年間ちょっと休眠するかもしれない。本日もご視聴のほどありがとうございました。